Olá pessoal, eu sou a Ruchi. Sejam muito bem-vindos, tanto quem já me acompanha quanto quem está chegando agora. Neste canal compartilho o dia a dia do Brasil exatamente como eu vejo, com mulher de alguém que veio do Japão. Se você deixar um like e se inscrever, vai me deixar muito feliz e motivada a continuar. さて、今日はタイトルにもある通り、YouTube の収益について、実際にいくらもらえているのか、具体的な金額を公開したいと思います。それと同時に、この YouTube が果たして割に合う仕事なのかという疑問に対する私の考えもお話ししていこうと思います。そもそもなんで今回このテーマにしたのかというと、この間日本の友達と電話で話をしていた時に、友達からところで YouTube って実際どのぐらい稼げてるのと聞かれたのがきっかけでした。視聴者さんからも自分も YouTube を始めようと思っていて、私のチャンネルを動画作りの参考にしていますっていうコメントをいただくことがあるので、これから始めようという方にも少しでも参考になればいいなと思います。ブラジルライフ。私はこのチャンネルを今年2025年の2月に始めて、収益化できたのはその4ヶ月後の6月のことでした。 YouTube 収益化の条件は2つあって、1つ目はチャンネル登録者数が1000人以上、2つ目は過去1年間の動画の総再生時間が4000時間以上っていう条件です。私の場合、最初の登録者は家族とか友達など10名ほどからのスタートでした。そこから毎週土曜日に1本ずつ動画を出していき、動画を1本出すごとに10人ずつぐらい登録者が増えて、10本目でやっと登録者が100人を達成しました。この調子でいくと目標にしてた1000人まで2年ぐらいかかるなって思ってたんですが、14本目の動画を出した後で大きな変化がありました。その動画は夜行バスでリオまで旅をするっていう内容だったんですけど、何気なく投稿したところ、ブラジルの人たちからたくさんの反響をいただいて、この動画を投稿してからわずか1週間で登録者が2500人ほど一気に増えました。そのタイミングで動画の総再生時間も4000時間を超えて、無事6月から収益化できるようになりました。これは私の人生の中でもトップ10には入るびっくりな出来事でした。YouTube のお給料は月ごとに計算されて、翌月の20日以降に振り込まれます。なので今のところ私は6月分と7月分の2回のお給料をいただきました。それでは気になる金額を発表します。ちなみにこれは税金や手数料を引いた実際に口座に振り込まれた金額です。それではまず6月分がこちら、そして7月分がこちらです。ちなみに YouTube の広告収益の金額は国によって結構差があるので、あくまでブラジルではこのぐらいっていう目安で参考にしてもらえたらと思います。同じ再生時間でもアメリカだったら 2,3 倍の収益になったりもします。皆さんいかがでしょうか？多いと感じるか少なと思うかは人それぞれだと思います。正直以前の私なら少なと感じていたと思います。動画制作は時給換算するのが難しいですが、撮影や編集にかけた時間だけで単純計算すると時給150円ぐらい。さらに動画を作る前にテーマを考えたり、伝えたいことを文章にまとめる時間まで入れると時給50円ぐらいになるんじゃないかなと思います。ちなみに私は高校生の時、時給690円でアルバイトをしていましたが、今の時代から見るとよくそんな安い時給で働いてたなとびっくりされそうですが、そこにさらに私の今の YouTube の時給を当てはめると論外な安さだと思います。確かに単純に時給換算すれば割に合わないし、お金のためだけなら外でアルバイトした方が断然稼げると思います。でも私の場合は稼ぐために始めたというよりは趣味で始めたという感じでした。異国の地で専業主婦になって時間を持て余しすぎて究極の暇まで落ちてしまった焦りから、
とにかく何かしたいという思いで始めたものだったので、ここまで続けられたのかなと思います。もし最初から副業として始めるには、よっぽど面白い動画を出してバズらない限り、収益化の条件をクリアするまで動画を出し続けるのもモチベーションがなかなか続かないし、収益化できたとしても割に合う収入を得るのはなかなか難しいかなと思います。ただここで一つ伝えたいのは、 YouTube 活動にはお金を稼ぐっていう以外にも価値を感じる瞬間は実はたくさんあるということです。例えば動画を通して自分の頭の中の考えを整理できたり、視聴者さんのコメントから新しい視点に気づけたり、感謝の言葉をいただいたり、さらには自分の存在を世に知ってもらうことで、そこから何かオファーが来たり、実際に視聴者さんと出会って友達になって、そこから人間関係が広がっていったりと、そうした経験はお金では買えない価値があると思います。私の場合はこの YouTube が自立への小さな一歩になったなと感じていて、収益化をきっかけにブラジルで自分名義の口座を開いてカードも作ることができました。まるで高校生の時初めてアルバイト代が振り込まれた時のような気持ちで、学生時代に戻ったような、大人の階段を一歩登ったような懐かしい感覚でした。もちろん金額としては大きなものではありませんが、私にとっては生活に彩りを与えてくれる収入になりました。日本での仕事を辞めて結婚してブラジルに来て専業主婦になってからは、ちょっとあの食材買いたいなとか、ちょっとここのカフェ立ち寄ってみたいなって思っても、自分は稼いでないし絶対に必要なものでもないからやっぱりやめとこうって無意識にブレーキをかけようとしてしまうことが多かった気がします。そんな中 YouTube からの収入が入るようになってからは、そうした小さなことを楽しめるようになって、ほんのわずかな金額でも毎日が少し明るくなったように感じています。ちなみに今までブラジルでの買い物はずっと現金払いをしてたんですけど、日本と違ってブラジルではお祭りの屋台とかでもみんなカードで払うキャッシュレス社会なので、初めてカードでピッと支払えた時はブラジル人の仲間入りができたような、ちょっと嬉しい気持ちになりました。また経済的な自立だけじゃなくて、前回の動画でもお話ししましたが、この YouTube がきっかけでお友達になった方と集まったり、外に出かけるきっかけができて、精神的な面でも支えができたなと感じています。というわけで今回は YouTube の収益公開と実際割に合う仕事なのかということについてお話ししました。結論を言うと YouTube が割に合う仕事かは人によるっていう感じです。ただ副業としてお金を稼ぎたいっていう人にはあまり魅力的ではないかもしれませんが、動画作りを趣味のように楽しめる人、また有名になりたい人や自分をブランディングしたい人、また私のように時間を持て余しているような人にはとてもいい仕事だと思います。もしこれから YouTube を始めようと思ってた方がいたら、少しでも参考になっていれば嬉しいです。でも本当に一昔前に比べたら今っていろんな働き方があって、自分で仕事を作り出していける新しい世の中なんだなと思います。特に私みたいに海外で生活する主婦にとってはかなりありがたいことなのかもしれませんね。ブラジルライフ。ここからは余談ですが、なんで私がさっきから掃除ばっかりしてるかというと、実は夫がサンパウロに出張に行ってて、この2週間は私は家でお留守番でした。去年の今頃も同じようなことがあったのですが、その時の私はまだ一人で外に出たり買い物もままならなかったので、一緒に出張について行ったんですけど、今年は一人でクリチバに残ることにしました。本当小学生に戻ったみたいですが、こうやって一人で留守番できるようになったのも私の中では小さな成長です。なんか結婚してブラジルに移住してこの1年半夫と1日も離れることがなかったので、この2週間は私にとってとても不思議な感覚でした。お昼間はまだいいんですけど、日が暮れてから静かになって夜ご飯を一人で食べるときに一番寂しさを感じました。
そういえば一人暮らしの時ってこんな感覚だったなぁと思い出します。私たちはまだ結婚して間もないですが、すでに私の中では夫が自分の片割れみたいな感覚になっているので、2週間離れてみてその存在の大きさに改めて気づきました。あれも話したいな、これも聞いてほしいなって思いながら、帰宅までの日を指折り数えながら綺麗なお家にしてお出迎えしようと掃除しまくりました。なんかワクワクしながら待っている自分がおかしくて笑えてきます。ちなみに YouTube で家の中を撮影してると、後から自分の動画を見て、あ、窓ガラス汚れてたとか、普段見落としてる汚れに気づくことが多くて、掃除しないとっていうマインドになるんで、それも YouTube をやってて良かったことの一つかもしれません。夫が食べたいと言ってたカレーと大好物のプリンも作って準備万端。新しいレシピ動画の方も近々また投稿する予定なので、楽しみにお待ちください。それでは今日はこの辺で。動画楽しんでもらえたらいいねとチャンネル登録で応援していただけると励みになります。Tenham ótimo fim de semana com as pessoas queridas. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.